everyday moments are the important moments that connect us. キウ名古屋。皆さんこんばんは。3月22日火曜日午後10時になりました。名古屋にあるダンサースタジオから旧名古屋をお送りいたします。私ね、王子ですね、花粉症がちょっと、ね、ひどくなりましたね。まあ、鼻水がね、出ないように、目に揃えたもの、リップクリームあるじゃないですか。あるいはですね、鼻の中にね、ドバドバね、塗りたくってね、結構光ってます。滑り王子、マスクマンでございます。はい。ね、関東地方の方はちょっとね、停電が心配ということで、なんか、改めて、ちょっと電気無駄遣いしてるなーって思って、ちょっと節電に心がけている、味噌煮込みスキーと、まあ、こちらは停電ないんではないかとは思うんですけども、まあ、この時にね、備えてですけど、まあ、私もですね、実は大きなバッテリーパックを買いまして、まあ、非常用電源として使おうというふうな体制をしているダンサーズでございます。はい、こんな3人がお届けします。今週のテーマは、今週のテーマは財布です。メールアドレスは kiyu@kiyu.nagoya です。 kiyu@kiyu.nagoya です。この番組はツイキャスライブでも配信しています。ツイキャスのサイトから FM ギノワンで検索してください。また、インターネットラジオ配信サイト、マイチューナラジオからも放送しています。マイチューナラジオアプリ、またはマイチューナラジオサイトから FM ギノワンで検索してください。本日は電話のゲストコーナーがあります。NPO 法人笑顔の代表、伊藤義雄さんになります。22時13分頃からとなります。この番組は、高級木材のご用命は、名古屋中川名木、名誉総裁賞受賞の首里饅頭那覇首里中村製菓、自動車整備士を目指す方奨学金返金不要名古屋トリプルエイト、陸上海上輸送一貫サポート名古屋東海協和、沖縄の紅芋丸焼き元部長誠餅店、アートワークウェブサイト FMJGウェブサイト制作、システム開発は名古屋電脳職人村、キャンパスレコードで絶賛発売中、福田康之、フリージアの花、芋掘りイベントは八重瀬町、牛ちゃん芋生産組合、個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でいきます。はい、メールご紹介したいと思います。はい、お願いします。先週のですね、靴でまだ来ていますのでお読みしたいと思います。はい。あら、なんかちょっと難しいね。どうしたの？ボウガンの窮屈の退屈の洞窟です。あら、この方は、諸友さんかな？はい。ダンサーズさん、味噌煮込みスキーさん、王子さん、こんばんは。はい、こんばんは。こんばんは。自分の友達に靴が大好きな人がいます。その人はあまりにも靴へのリスペクトが大きくて、欲しくて欲しくてたまらなくてやっと買った靴を履かずに1年間未使用で持っています。あら、王子もそういうタイプなんだけどね。自分はすぐに履く靴しか買わないので、新しい靴を買うとそれまで履いていた靴を靴屋に丸投げして買った靴を履いて帰ってくるほどです。自分も友達も両極端ですね、ということでございます。王子も結構ね、すぐ履かない方なんですよね。うん、ちょっとこうお高い靴買う時あるじゃないですか。そういう時はね、まあ公務用とかね、そういう時にはね、すぐ履くんですけども、まあなんせね、
私王子はですね、はい、接待が多いものですからね。そうそう、あの靴履いてると珍しがられるってことがありますんで。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。では靴のテーマで引き続き読みます。はい、フルムン新一さんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。最近革靴が再びマイブームです。憧れのイギリス製は高額で新品にはなかなか手が出ません。そこでオークションサイトで程度良好な中古商品を格安ゲット。その後、靴屋さんでソール修理や靴磨きを依頼するのが一連の流れです。沖縄では入手困難な名品に出会う良い機会なので超おすすめですよということです。おお、良い靴はやっぱり、そうですね、裏打ちするっていうんですかね、うん、なんかこう底の部分をね変えたりとかね、うん、よっぽどその素晴らしい家のいい革を使ってる、そういうことができますもんね、うん、革靴っていうのは、うん、そうそう、セッターはできないよ。いや、鼻緒の交換ぐらい、まあまあそうですよね。はい、ありがとうございます。続いてですね、はい、ダンサーズさん、みそさん、摩擦抵抗ゼロ、エクセレント滑り王子、こんばんは、シュープリームです。ありがとうございます。先日、スノボ後の疲れた体に糖分補給をしようと、クレープを食べていたら、仕事道具でもあるスノボのブーツのワイヤーが突然、プチッという音を立てて、切れてしまいました。あら。慌てて新しいブーツを買わねばと、楽天でポチったのですが、手先と口先が器用な悪友が、あ、素晴らしい人ですね。手先、口先も、ね。わあ、いいですね。スペアパーツを持っていて、YouTube を見ながら1時間ほどで直してくれ。楽天は速攻キャンセル。すごい。いいですね。4万数千円が浮いたので、カメラのレンズをでも買おうと思っています。ちなみに王子は踏まれて、苦痛を味わうなら、赤いエナメルのハイヒールか、陸上トラック競技のスパイク、どちらがいいですか？それも、それはね、まあ、言われなくてもね、うん、それこそね、赤いエナメルのニーハイブーツで踏まれてみたいっていう。とっても痛いだろうね。痛そうだね。王子どっちも痛いけどね。もう痛いんだけどね、ちょっとそっちの趣味ないな。そういう趣味はなかったね。そうですね。足踏まれるとまた痛いよ。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。では、ジニガタ警部さんからです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。靴、シューズといえば若い頃とは違い、靴やシューズを履くことは少なくなりましたね。足が蒸れることを嫌っているためか、普段は仕事、プライベートでもサンダルをよく履きますが、仲間がいるよ。一番最後に靴を購入したのは1年前に作業用の安全靴ですね。人付き合いも多くなってきているので革靴などの靴類を少しは揃えていきたいですね。あとは運動用のシューズも揃えておきたいところです。またメールにて参加しますということです。ね、全員型警部ゾリ履いてる見たことあるような気がするな。なんか見たことあ、見たことありますよね。水虫にならなくてとっても快適っていうね。諸友さんがね、セッタの寿命ってどれぐらいですかって。やっぱりね、履く回数によりますね。あ、うん、まあまあそうでしょうね。で結構ね、履いてると、うん、やっぱり1年でもね、かかとの部分のその、なんていうんですかね、踏むところはもうクタクタになっちゃうっていうのかな。うん、あとソールもね、すぐに剥がれてきちゃったりしますので、王子結構早い頻度でね、減ってきますので、結構履いてるっていうね。あ、なるほど。うん、正月だけってことはございませんので。うん、ギネスさんがね、王子は黒の20センチのピンヒールでしょって。あ、さっきの踏まれる話、ね。あ、踏まれる。じゃあ、あれかと、シークレットブーツかと思っちゃった。背が高くなる。ピンヒールだから。あ、ピンヒールね。いや、なんかピンポイントで痛そうですね、踏まれたら。穴開きますよ。よく安全靴あるじゃないですか。そういうものを履いとかないと、うん、ちょっと危ないですよね。危ないですね。ねえ、それがまた、嬉しいっていう方がいらっしゃるかもしれないですけど ね。ちょっとそういう趣味はやっぱりなかったですね。文字ないですね。痛いですもん。ね、では、メールいきますね。はい、今週のテーマでいきます。はい、お財布ですね。こんばんは、名古屋の桜の開花はどんな具合でしょうか。名古屋マナーさんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。お財布あれこれ。私は普段使う財布は10年は使えますね。おう、そしてちょこっと飲みに行く時の財布、膝くりを入れておく財布と3つを使い分けています。おいおい、この間、財布紛失事件がありましたが、酔っ払ってて
シマナーのスタッフのバッグに入れてなくなったと大騒ぎをしました、うんうん、あ、他の人のところに入れちゃったんですね。あら、なので飲みに行くときはカードも何も入れない財布にしましたよ。それではまたっていうことです、うん、自分で違う人の財布に、あ、カバンに入れちゃってなくなったってなっちゃったんです。まあ女性の方だとね、まあ、皆さんこのバッグ持っていらっしゃるから、うんね、右に入れたつもりが左に入れたみたいな、そういう感じもありますからね、他の人の財布に入れた時ですか、酔っ払ってたから気づかなかった。多分そうでしょうね、多分酔っ払ってるんですよ ね、そうそうそう、ね、でも良かったですね、なくならなくて。そうそう、なくなったら大変ですよ、ね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ではでは続いて CM ですかね。はい、 CM の後はゲストコーナーになります。はい、建設内装材のことなら名古屋の中川名木、奈良、桜、花林など各種無垢フローリング激安販売中。和室設計のサポートもいたします。電話番号名古屋 052-625-1122。 名古屋市厚田区にあるトリプルエイトではフォークリフトの整備・塗装ができる社員を募集中。社員寮完備、引っ越し費用を最大5万円まで負担いたします。興味のある皆さん、今すぐ 052-653-0071 052-653-0071 までお電話を。中村製菓は那覇首里に創業して64年、月桃や泡盛など激戦素材で作り上げた首里饅頭と薫品、こだわりの琉球菓子をご賞味ください。ユーレール首里駅から徒歩3分、電話 098-884-5901。 中村製菓。私ども東海協和の国内物流部は、名古屋から北は北海道、南は沖縄まで最適な物流サービスを提供しております。これからも皆様の心強い物流パートナーとして、お問い合わせは電話 052-389-7817 東海協和まで。沖縄で創業60年、大人気沖縄の丸焼き、外はもっちもち、一口食べたらじゅわっと、贈り物としても大好評、日本全国お届けします。紅芋大好き。詳しくはまこともち店で検索。 FMJG アートワークウェブサイトオープン。オリジナルモノクロキャラクター&オブジェクトの実験的ミュージアム、ご訪問は fmjg.jp まで。ただいま独自企画品開発中。名古屋にある電脳職人村はインターネット一筋22年、サイト制作、システム開発などニーズに合わせて提供します。最高の品質、最高のノウハウ、最高の感動をお客様に。お問い合わせは電話 052-232-8333、 または電脳職人村で検索。ただ一つ叶うなら、お母さんに会いたい、その思いが僕の心を動かし歌にしました。福田康之、フリージアの花、キャンパスレコードにて絶賛発売中。ねえねえ、学校のイベントは決まったの？まだなら八重瀬町の畑で芋掘り体験はどう？一人500円で約2キロの芋を持って帰るって。予約は 098-998-4010、 ぐしちゃ芋生産組合、あさとに電話したらいいさ。キユナ名古屋。うまくいくかなんて知らないの、踏み出さなきゃ始まんないし、諦めない、一人じゃない、 It's my life and rhapsody。 はい、今日の電話ゲストコーナーです。本日は NPO 法人笑顔の代表であります伊藤義雄さんになります。こんばんは。こんばんは。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まず伊藤さんの自己紹介の方をお願いしてもよろしかったですか？はい、愛知県美浜町で、
東京ドームほどのね、山を2年ほど開拓しまして、今年のね、ゴールデンウィーク前には、ファームをオープンしようと思っております。NPO 法人代表の伊藤芳生と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。主にまあ、ファームっていうことなんですけども、どういったものを生産されていらっしゃるんですか？はい、実際に何かを生産して販売するっていうのが第一目的ではないんですが、はい、うちの山はもともと柑橘類の山でして、はい、みかんやオレンジ、あとデコポンなど、柑橘類に、もともとそれが生産されていた山で、はい、その木々が残っている分に関しては、柑橘類は取ってます。ただ、一つ、うちの山で、推しているのは無農薬で栽培しているので、はい、ちょっと珍しい、昔懐かしい味が、味わえるみかん、オレンジ、デコポンなど、柑橘類を、生産しております。無農薬ですと結構大変じゃないですか？大変ですね。で、僕自身が、携わって2年、今度3年目になっていくんですけど、はい。いやー、農業がこんなに大変だったとは思いも知りませんでした。ああ、そうなんですね。いやー、まあ私もですね、その無農薬の大変さっていうのがすごくわかるんですけども、まあ実は、はい、こういったですね、柑橘類のこと、まあ特に沖縄ですとシークワーサーなどもあるんですけども、このシークワーサーの大好きなものが、はい、隣にいますので、変わりますので。承知しました。はい。はじめまして、味噌煮込み好きです。はじめまして。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。で、柑橘類の栽培ですね。みかんですか。沖縄でもやはりたくさん柑橘類があるんですけれども、まあ、シークワーサーにはじめましてね、はい、いろいろ、あれ、他にもあるんですけれども、はい、その他にですね、そのみかんを通じてまたちょっといろいろやられてるということをお聞きしたんですけれども、そのあたりを詳しくお聞かせいただけますか？はい。もともとうちは販売することはしないので、はい、どこかのお店に並ぶことはないんですけど、たまたま縁あって、はい、去年、に、ちょうど沖縄の国際通り沿いに、大福屋さんを、オープンさせた知人がいるんですね。おで、そこは、フルーツ大福屋さんで、うん、いろんな、いちご、みかん、キウイ、パイン、マンゴー、いろんなものを、丸ごとではないです。みかんは丸ごとなんですけど、はい、こう、沖縄の、芋を使って、それで、フルーツを巻いて、大福にするっていうお店が、去年オープンしたんですね。ああ、沖縄のお芋を使ってですか？はい。沖縄のお芋を使って巻いたというのはどういった感じですか？そうなんですよ。紅芋でしたっけ？はい。紅芋で巻いて、巻くお餅っていうことですか？そうなんですよ。ああ、またちょっと珍しいですね。だったら、沖縄でやりたいって言われて、名古屋の方なんですけど、はい。でも今は住所も、沖縄に置いて、住まいも沖縄に置いて、出店するっていうことで、で、去年は、ま、コラボっていう形で、うちが提供させてもらったんですけど、はい、うちの、無農薬のみかんが、去年は大福になってました。ああ、そこでちょっと繋がってくるんですね、そのみかんの話が。なるほど。その伊藤さんが作られたみかんが、その大福になったということですね。はいはい、初めて、はい、何か違う形になったのは初めてでしたね。こんばんは、王子でございますよ。王子こんばんは。こんばんは、どうもどうもありがとうございます。ですね、伊藤さんとはですね、この山でですね、いろいろ作業やるときに一緒にね、お手伝いをしたりですね、私、王子もね、ちょっとお手伝いしてるんです。はいね。そうですよ。はい。待ってますよ。それでですね、親しみを込めてですね。はい、で、いつもね、代表のことをね、よっちゃんと呼んでますんで、今日はよっちゃんで行きたいと思いますので、ね。はい。ぜひ、いつもの流れでお願いします。はい。その国際通り店のですね、これお名前は、市春大福さんでよろしいですね。そうですね、市春さんですね。市春大福さん、大福さんですので、皆さんで、ちょっとね、いろんなことをちょっと検索、市春、大福さんで検索してみてください。ちょっと電話番号をね、ご紹介したいと思いますので、はい、よろしいですかね。2店舗ありまして、あ、2店舗もあるんですね。はい、国際通り店ですね。はい。098-943-3851。はい、もう一度言いますね。098-943-3851。
943-3851。こちらが国際通り店です。はい、あともう一店舗はですね、松山店です。098-987-6926。はい、もう一度言いますね。098-987-6926。こちらが電話番号になりますので、詳しくはですね、はい、いろいろこういう、あれですかね、今ですね、インスタの方がね、詳しくいろいろ出てますので、うんはい、インスタで調べていただけると、わかりやすいかもしれませんね。そうですね。はい、今ですね、葛飾のティーンさんがインスタグラムのリンクを貼っていただいたり、うんうん、あとこちらからも一福大福さんのリンクと、あと葛飾のティーンさんが、住所まで書いてありますね。国際通りと松山通り店。うんはい、ありがとうございます。で、食品ロスを、避けるため、国際通り店で、余ったもの、で、もしくは追加するものは作ってから、松山店がオープンするので、基本的に松山店は夜やってるって感じですね。で、僕自身もバイトリーダーで国際通りに、お店に立ったことあるんですよ。ようちゃんがですね、うん、お店のプロデュースをされて、いろんな企画をされてますよね。お子さんたちに、お餅を配るとか、はい。ちょっとそこら辺を、教えてください。企画を立てた時に、僕がお店に立つように、去年2回ぐらい行かせてもらったんですけども、うん、僕も沖縄によく足を運んでいた身であって、沖縄のこと結構、好きなんですよ、かなり。で、まあ、こんなコロナ禍になって、何かこう、僕自身も、その、山を開拓し始めた理由もそこにあるんですけど、何かこう、大人が見せる子供、大人が何かこう、子供たちに何か送れないかっていう企画だったんですけど、企画の始まりは子供の笑顔を取り戻そうみたいな企画だったんですね。で、素敵な大人たちからプレゼントということで、お客さんだったり、知人だったり、まずお店の大福をチケットとして買うんですよ。で、そのチケットを、国際通りに歩いてる子たちの学生さんたちに声かけて、よかったら、素敵な大人たちからのプレゼントだから、よかったら食べてってっていうことをやってたんですよ。うんはい、チケットがあるときにそれができるということで、実は沖縄ね、今タコライスでもそういった取り組みが結構されていて、そのタコライス、そうなんです、タコライスラバーズということで、そういうつながりがありまして、同じようにね、そういう、やはり大人たちが、その子供たちにということで、やはり同じようにチケットを置いて、あるときはその子供たちがそれを食べられるという。ね、それが、そうなんです、そのタコライスの取り組みがですね、今やはり、いろいろな、商品というかね、そのものに変わっているので、タコライス以外にもいろいろあるそうなので、まあね、またいろいろ紹介されていると思いますので、またそれと、その一環ということでね、市福さん、市原大学さんもそれをやられているということで、素晴らしい取り組みかと思います。よっちゃんね、はい。すいません、ツイキャスのですね、はい、リスナーさんから、このお取り寄せはできますかという問い合わせがあるんですけども。はい、今ですね、それの準備に取り掛かっております。なぜかというとですね、今、ふるさと納税の方の方からの問い合わせがあって、ふるさと納税に取り組み、取り入れませんかっていう話が来てるのと、あとはですね、今度沖縄空港に入る予定になっております。で、今取り寄せ、まあ、他県に、送ろうと思うと、ちょっと、で、冷蔵方法とか、今のテスト段階になっております。ただ、県内の方だったら、いいか、できるかもしれませんね。そうね。これまだあれですね。名古屋が本店で、まだ、愛知県地区には、何店舗がまだございますもんね。そうですね。名古屋は、名古屋の方が本店になりますので、はい、まあ、沖縄は、私の知人がやっているフランチャイズになる形ですね。はい、そうですね。はい、今ちょっとホームページ見てますと、本店、名駅店、刈谷店、東海店、沖縄国際通り店、沖縄松山店となっておりますね。はい。で、はい、店舗によって扱ってるフルーツも、季節によっても各店舗で変わってきますので、12月になれば、うちの無農薬の大福が食べられますよ。みかんですね。はい、皆さんよろしくお願いしますね。結構この番組のリスナーさんは、沖縄好きの方で、他県に住んでらっしゃる方が多いので、結構その、ね、那覇空港で、買えると嬉しいなという意見がありますので、ぜひぜひやっていただきたいなと思います。
今回のその新たに商品開発してる理由がもう一つあるんですよ。はい。で、その無料チケットを、で、大福を食べた子たちが、そのうちの市原のことをすごく印象的に思ってて、ある高校で、学び屋っていう事業があるみたいなんですけど、そこでそのネットで物を販売するっていう事業があるみたいで、その時に何をじゃあネットで販売しようかって言った時に、そのある学生さんが、そういえば国際通りで無料チケットで大福食べさせてくれるお店があるんだよね、そこの大福にしないって言って取り上げられたんですよ。はい、はい、ということで、お時間となりました。すいません。たくさんね、お話聞きたかったんですけれども。お時間となりました。すいません、ありがとうございます。はい、すいません、ありがとうございました。ありがとうございました。本日は、NPO 法人代表であります、伊藤義雄さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、もうエンディングなんですよね、実はね。そうだよね。はい、はい、ということで、来週のテーマお願いします。あと1分いってます。です。いや、来週のテーマをよろしくお願いします。はい。はい、来週のテーマは時計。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 来週のテーマは時計です。この番組は高級木材のご用命は名古屋中川名木、名誉総裁賞受賞の首里饅頭那覇首里中村製菓、自動車整備士を目指す方、奨学金返金不要名古屋トリプルエイト、陸上海上輸送一貫サポート名古屋東海協和、沖縄の紅芋丸焼き元部長誠餅店、アートワークウェブサイト FMJG、 ウェブサイト制作システム開発は名古屋電脳職人村、キャンパスレコードで絶賛発売中福田康之フリージャの花、芋掘りイベントは八重瀬町グッシャン芋生産組合、個人スポンサーさんです、真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でお送りいたしました。はい、今週もお聞きくださいましてありがとうございました。メールはまた来週、紹介いたします。そうだね、たくさんいつもね、送っていただきまして、ね、ありがとうございます。はい、紹介いたします。ツイキャスもね、葛飾の陳さん、品場もろともさん、アーカさん、ギネスさん、小勝からもちさん、シプリームさん、FMJG の新一さん、真っ白いキャンディーさん、サエさん、と紹介できるかな、イミグレさん、ギネスさん、カープボーイさん、アンツバさん、その他たくさんいろいろありがとうございました。おまけトークもありますので、ね、ツイキャスの方、はい、引き続き、旧名古屋のところでよろしくお願いします。今日も王子の滑りトークが乗ってよかった。ね、そうだよね。はい、じゃあ、はい、閉店は、はい、まだ40秒あります。そうなんだ、ね、ちょっと今日ね、余裕があるからね。じゃあ、いいよ。よし、喋って。そう言って言ってる間に、もう時間来ますよ。そうそうそう。いつもね、このパターンでね、最後急いじゃうんだから。ねえ。はい。はい。じゃあ皆さんね、恒例のね、閉店ガラガラー。